実践 Amazon 政治メーカー全体像からユースケースまでというタイトルで発表させていただきます。先ほどのせいのは最後だったんですけども、私最初に自己紹介させていただきます。貞松と申します。データアナリティクス事業本部のインテグレーション部機械学習チームというところに所属しておりまして、勤務としては岡山オフィスに勤務しております。本日も岡山から瀬戸内の片隅からこの発表させていただくことになります。AWS サービス機械学習系ばっかりですね。政治メーカー、パーソナライズ、フォーキャスト、最近のお気に入りです。本セッションのゴールといいますか、どういったことを理解していただけると嬉しいかなというところなんですが、Amazon 政治メーカー大体分かったと、なんとなく分かったよっていう風になっていただけると嬉しいです。政治メーカースタジオという新しい、ウェブベースの統合開発環境があるんですけれども、そちらを軸とした全体像をまず理解していただいて、じゃあ、政治メーカー使うと何が嬉しいのか、じゃあ実際どうやって活用したらいいのかっていうところを理解していただければなと思います。で、本日お話ししない部分についてなんですが、機械学習とは何ぞやという機械学習そもそもの部分はちょっとお話から割愛いたします。あとは機械学習のアルゴリズムの詳細な解説ですね。アルゴリズムの複雑な、内容といいますか、動きの部分に関しては省きます。あとは関連サービスいくつか出てくるんですけれども、そのサービスすべてに、詳細な解説をつけていると時間の問題がありますので、そのあたりを省かさせていただきます。それでは全体のお品書きなんですが、まずは、政治メーカーとはというところで、政治メーカーなんぞやというところをお話しした上で、実際の、政治メーカーの全体像ですね。今回、統合開発環境と先ほど申しましたが、政治メーカースタジオを軸とした各種政治メーカーに含まれるサービスを、どういった構成になっているか、どう便利なのかみたいなところをご紹介いたします。その上で、その機能を使って、じゃあ、どういったことができるのかっていうところを、半分デモベースみたいな感じで、予測を例にお話しできればと思います。それではまず Amazon 政治メーカーとはなんですが、こちら、公式のページ等々にもよく書いてあるところなんですけれども、機械学習の完全マネージド型のサービスです。そして、すべての開発者やデータサイエンティストが対象というところで、こういったデータを扱うすべての人を対象としているというところですね。そして、機械学習のモデルを迅速に構築、学習、デプロイ、一気通貫の機械学習サービスであるというところを謳っています。政治メーカーがなぜ必要なのか、政治メーカーの機能がどうしてこういう機能群なのかみたいなのを説明する前にですね、機械学習の実行における課題、これは先ほどの性能のセッションにもありましたが、いろんな課題があるわけですね。まず実行環境。やはり機械学習の、モデルの学習に関しては、かなり強力なコンピューティングパワーや、たくさんのデータを扱うためにストレージが必要になってきます。あとは、それらを学習するために必要な開発環境ですね、パッケージであったりとか、そういった開発環境を用意する必要が出てきます。このあたりの構築が非常に難しかったりします。あとは、これはイメージつきやすいですね。機械学習の前提知識が必要になってくる。さまざまな課題に対して、どの機械学習のアルゴリズムを選択したらいいかであるとか、どうやってチューニングしたらいいかであるとか、そういったところが前提知識として必要になってきます。あとはシステムの運用ですね。実際モデルを作ったものの、どうやってデプロイする、デプロイの環境をどうするか。あとはデプロイした後のモデルの性能をどうやってモニタリングして、性能が落ちてきたなっていうところを検知したら再学習、再デプロイしなきゃいけないけど、これどうしたらいいのっていう、たくさんの課題、悩みがあるわけです。これに対して政治メーカーを使うと何が嬉しいかというところなんですが、政治メーカーはマネージドな実行環境を提供しています。スケーラブルなノートブックのインスタンスであるとか、あとはそのノートブックのインスタンスということで、ホストされた Jupyter ノートブック上で必要なパッケージを取り揃えた状態で開発が行えると、そういったことができます。また、目的別、問題別にビルトインアルゴリズムが用意されています。分類や予測、レコメンデーションなどですね。それらの問題に対して必要なアルゴリズムがあらかじめ用意されていまして、それをマネジメントコンソール上の操作やノートブック上からの呼び出しで簡単に使うことができます。
この呼び出しの際に必要なのは、そのアルゴリズムに対して必要な、フォーマットの決まったデータセットですね。と、あとはいくつかのパラメータ、ハイパーパラメータを設定してあげることで簡単に利用可能です。あとは AWS のサービスということで、その他のサービスとの連携が非常に強力です。基本的に政治メーカーのモデルの学習はデータのやり取りに関して S3 ですね、ストレージのサービスを軸に行いますので、データストレージに関しては非常に強靭といいますか、高可用性で耐久性のあるストレージ、また容量も気にしなくていい、そういったものをすっと連携して利用することができると、そういった強みがあります。ここまででざっくり、政治メーカーの概要をご説明したんですけれども、この後は政治メーカーの具体的な機能の部分ですね、包括された機能についてご説明していきます。これまでの政治メーカーというのがですね、先ほどの概要のように非常に便利なものではあるんですけれども、リーインベント、昨年の12月以前であると、こういった課題がありました。学習途中であるとか、学習済みのモデルの情報が部分的にしか得られない、内容がブラックボックスになってしまっているであるとか、有効なアルゴリズムの選別は、ビルドインアルゴリズムが用意されているとはいえ、実装者の知識や経験によるところがあります。ハイパーパラメータのチューニングももちろん必要なんですが、これに関しては、もともと自動チューニングの機能が存在していたので、ハイパーパラメータチューニングについてはそちらを利用することができましたが、アルゴリズムの選別であるとか、その他の設定部分、そのあたりは経験によっていたところがあります。あとはノートブックインスタンスの起動停止、これを手動でやる必要があったりとか、あとは起動までの時間が多少かかったりであるとか、そういったところがありました。また、開発から運用保守まで、モデルの開発部分、非常に強力なんですけれども、運用保守の部分について、ちょっとサービスとして機能が足りない部分もありました。で、現在どうなっているか、リインベント2019以降の最近の政治メーカーの全体像がこちら。政治メーカー公式のホームページのトップにこの図があるんですけれども、ご覧いただきますと分かる通り、ラベル付けのところはちょっと今回は説明しないんですけれども、環境の構築であるとか、モデルのトレーニング、あとはデプロイと管理ですね。デプロイした後のモニタリングも含めて、一気通貫でできるような枠組みになっています。で、これらのうち、この部分ですね、これがもう最近の2019年12月、1年以内に発表された新しいサービスです。特に政治メーカースタジオ、統合開発環境と、Amazon 政治メーカーノートブックスですね。発表は2019年12月だったんですけれども、GA されたのが、公式に利用可能になったのが今年の5月頭ぐらいですね。なので、本当に最新の仕組みです。これらを使うことで、政治メーカーのメリットを生かしつつ、さらに弱点をカバーしてくれるというところで、非常に素晴らしい機能になっています。そして、これらの機能を、網羅的に説明するのに、まず軸になるのが政治メーカースタジオとなるので、この画面をいくつかちらちらお見せしながら説明することになるかとは思うんですけれども、こんな感じでですね、開発環境、インフラの部分であるとか、オートパイロット、オート ML の機能、あとは開発運用保守、一連の流れですね、デバッカー、エクスペリメント、モデルモニターといった機能を順番にご説明していきます。まず、政治メーカースタジオなんですけれども、キーワードとしては先ほどから、申し上げている通り、統合開発環境というものになっています。政治メーカー用の Web ベースの統合開発環境です。ですので、ローカルに環境を用意する必要はありません。また、CLI のようなコマンドラインで、コマンドをたくさん叩いて実行するような形ではなく、ビジュアルインターフェースによる操作で全ての操作をすることができます。もちろん、CLI のコンソールも装備しております。あとは、政治メーカーによるプロセスをですね、一元的に管理できるっていうところなんですけれども、基本的に先ほど図でお見せしたような機能については、すべてこの政治メーカースタジオ上から操作できるということになっておりまして、いろんな画面を行ったり来たりしなくて済むという非常に便利な機能になっています。はい、メリットとしては、一つの画面で
すべてのサービスの恩恵を受けられると。一点デメリットがあるとするならば、ちょっと今利用可能なリージョンが限られておりまして、東京リージョンがないんですが、以下の4リージョンでの利用に限られます。ですが、正式に、利用可能になっておりますので、このリージョンであれば、すべての機能を利用可能です。続きまして、インフラ部分といいますか、開発環境の下支えの部分、ノートブックスなんですけれども、キーワードとしてはスケーラブルなノートブックとなっております。今まで、政治メーカーではノートブックインスタンスというノートブックを扱うためのインスタンスを立ち上げる必要がありました。ポチポチと設定をして、インスタンスを作成ってやると、そこそこの時間がかかってから、ノートブックのインスタンスが立ち上がってきてから、ノートブックを使用可能になっていると。そういった流れだったんですけれども、その作成が不要になりました。しかも、ノートブックを数秒で利用開始可能です。また、ノートブックインスタンスですと、もちろんリソースですね、インスタンスのコンピューティングパワーであるとか、ストレージとか、変更可能なんですけれども、これも画面の方でポチポチとやって実行すると変更がかかって、それからちょっと待ってからまたインスタンスといいますか、ノートブックを立ち上げて利用するみたいな形になってたんですが、そのあたりがもう画面上の操作で瞬時に行えるようになっております。またもう一つ特徴的な機能なんですが、他のユーザーにノートブックの共有が可能というところがあります。ちょっとこのあたりは画面をお見せしつつ説明したいんですが、こちら画面大丈夫でしょうか。こちらが政治メーカースタジオの画面になっております。こういったメニューの中でですね、このフォルダーのマークのところで、プラスボタンあるんですけども、そうすると、ニューアクティビティということで、新しく、ノートブック作成しましょうというところが表示されます。で、ここでカーネルという、実行環境ですね、プリセットの実行環境を選ぶようになるんですけれども、すでに、この名前で、なんとなく察しがつく通り、このあたりのフレームワークであるとか、必要なパッケージが入った環境がプリセットで用意されています。これを選んだ上で、ノートブック作成しますと、はい、一瞬でノートブック立ち上がってきましたね。これでもう利用可能です。今までだと何分も待たなければいけなかったのが、一瞬でノートブック利用可能になりました。また、先ほどここでカーネル、最初にカーネル選んだんですけれども、右上のここのところでですね、カーネルをスッと変更することができまして、選択するだけでカーネル、実行環境が変更できます。また、ここにアンノーンってあるんですけども、ここ何かというと、実際に実行するコンピューターリソースですね、コンピューターリソース、インスタンスのサイズを選ぶことができます。このあたりは、今4つに絞られてますけれども、こんな感じで広げると、かなりのバリエーション用意されてまして、この中から自由に選ぶことができます。実際に実行する際は、これを選んで実行とやるだけで、瞬時に実行が可能になります。ただ、先ほど申しました、ノートブックの共有の部分ですね。この右上にシェアとあるんですけれども、これを押すと、今、作成中のノートブックのスナップショットを作成して、その接続している Git の情報を含めるかどうかなどあるんですけども、このあたりにチェックを入れてあげて、クリエイトってやるとですね、瞬時に、作成したスナップショットに対する共有リンクが作成されます。これを、実際に、共同で実験を行っているメンバーに共有することで、そのメンバーがですね、自分の手元に今この実行している環境を、自前で作成することなく、ノートブックの内容を確認できるというメリットがあります。単純にそのノートブックの内容を共有してみるだけじゃなくて、同じ実行環境で再現ができるということですね。これ非常に便利な機能となっております。それではスライドの方に戻りまして、ノートブックスの説明としては以上でして、次に、政治メーカーオートパイロットなんですけれども、これは俗に言うオート ML の機能となっております。これは、機械学習のプロセスを制御しながら最適な分類もしくは回帰の学習モデルを自動的に作成する機能になっています。
また、このプロセス中のそのトレーニングの追跡であるとか、内容の可視化みたいなこともできるようになっています。ただし、すべての問題に適用できるわけではなくて、今適用可能な問題としては、線形回帰と、バイナリー分類、日分類ですね。イエスかノーか、1か0か、みたいな問題。もしくはマルチクラス、いくつかの種類のある分類ですね。これに適用可能になっています。でオートパイロットを使用することによって、自動でハイパーパラメータをチューニングしてくれるほか、そういったそのチューニングのプロセスをですね、たくさん実行することになるんですけれども、自動的にそれを分散してトレーニングしてくれるので、非常に効率的に実行時間を短く、実行できます。また、実行の規模に合わせてですね、これもすごいんですけれども、勝手にインスタンスのサイズとですね、そのインスタンスの数、あとは、必要なストレージですね、自動で選択してくれます。これは後ほどお見せします。でメリットとしては、機械学習の前提知識なしに、すべて自動で行ってくれると。で、しかも行ったトレーニングの中身を追跡可視化できるので、後からどういった実験をしたかというのを確認することができるというところがメリットなんですが、先ほど申しましたように、すべての問題に使用できるわけではないので、まだ限定的となっています。あとは学習時間が、総当たり的に、実験を行うことで、モデルを学習したり、パラメータをチューニングしたりするので、学習時間がかかってしまう。それに伴って料金も少しかかってしまうというところがあります。QA の方で、ちょっと Azure ML のような GUI ベースのデザインツールはあるのでしょうかというところをご質問いただいているんですけれども、Azure ML のようなですね、ビジュアルデザインエディターですね、ワークフローのような形でモジュールをつないでいって、処理を組むようなブロックプログラミングみたいな機能ですね。あれは、政治メーカーの方には用意されていません。ただし、先ほどの画面ちらっとお見せしましたが、何と言いますか、ビジュアルスタジオと言いますか、ジェットブレインズと言いますか、本当にそのローカルの、統合開発環境のような画面でポチポチと、開発環境を作って実行してみたいなことをできるようにはなっています。はい。脱線しました。次いきます。政治メーカーエクスペリメンツなんですけれども、これがですね、トレーニングの結果の保存と追記、これはちょっとオートパイロットと対になっているところがありまして、実際に行われた学習モデルの、トレーニングであるとか、実験であるとかっていうところを、中身の情報をですね、自動的に収集して、実験結果として、履歴のような感じで保存してくれます。なので、何もしなくても、エクスペリメンツから実験を作っておけば、使ったデータセット、アルゴリズムのバージョン、あとはモデルのパラメータの設定値ですね。そのあたりを自動で収集して履歴を残してくれます。実際にはこんな感じですね。これ、今、リストにあるのが一つ一つが1回のそのトレーニングですね、モデルの学習になっていて、その詳細画面が右になっています。ちょっとチャート分かりにくいんですけれども、タブがいくつかありまして、メトリックスですね、精度指標であるとか、パラメーター図、実際に設定したハイパーパラメータであるとか、そういったところを画面から確認できるようになります。そして、この後のデバッガーとですね、モデルモニターに関しては、ちょっと、機能の説明にとどめて、ちょっと実際の画面とか動きみたいなところを詳しくお伝えできないのがちょっと心苦しいんですけれども、非常に便利なので内容をご紹介させていただきます。デバッガーにつきまして、名の通り、メトリックの取得ができるというところと、あとはアラートルールが設定できるという機能になっています。デバッグなので、トレーニング中に起きるあらゆるさまざまな、実行結果、値などを、リアルタイムに取得します。回帰であれば予測の精度であるとか、分類の精度であるとか、あとはよくある混同行列、あとは学習の勾配みたいな機械学習でよくあるメトリックス。これをリアルタイムに取得してくれます。で、メトリックスを取得するだけではなくてですね、メトリックスに対するルールを設定することもできます。これを設定することによって、例えば、学習が進んでいない、あるいは、勾配消失が起きているなどの機械学習における問題ですね。それが起きたときにアラートを上げたりとか、それ以上の学習が無駄になるので学習ジョブを停止したりとか、そういったことができます。
しかも、これを追加するにあたって既存コードの修正は不要です。あくまで、デバッガーに必要なコードを追加する、数行追加するだけで利用することができるという非常に便利な機能になっています。はい、次が、モデルモニターなんですけれども、キーワードコンセプトドリフトの検出というところで、コンセプトドリフトっていうキーワードがちょっと出てくるんですが、これを開発者が検出して修復できるようになりますと。デプロイ済みのモデルでコンセプトドリフトが起きているかどうかを検出して、問題の原因を特定しましょうという話なんですけど、コンセプトドリフトって何ぞやという話になるかと思うんですが、デプロイされたモデルの精度に影響を及ぼす可能性のある大きな要因の一つ。こう書かれるとすごく難しそうなんですけれども、一つ前の性能のセッションであったんですけれども、何かしらの要因でですね、その実際の環境が作ったモデルでは、判定できなくなる、対応できなくなるということがあります。つまり、学習した時点と、現実が合わなくなってくる、適用できなくなってくるというところがコンセプトドリフトになります。一番最近の例ですと、COVID-19 の影響によってですね、短期的に小売りのトレンドが変化していると。マスクが買い占められたりであるとか、一時期トイレットペーパーが買い占められたりなんかもしましたが、そういったところで劇的に、人間の想像しうる範疇外でトレンドが変化してしまって、過去のデータで学習したモデルが全く役に立たなくなってしまったっていうところが、この下に書いてある MIT テクノロジーレビューの記事なんかに載っています。ですので、安定的にトレンドが推移している場合に関してはいいんですけれども、そうでない何かが起こったときに検知できないと、平たく言うと使えないモデルを使い続けることになってしまうと。そういった危険性があるため、こういった機能を使うことで検知して対応しましょうというところがあります。はい、ここまでが、新機能を軸とした政治メーカーの全体像です。今、ずいぶん便利になりました。これを使ってですね、どういったことができるかというところをユースケースを交えてお話しいたします。はい、それではユースケースなんですけれども、今回はちょっとタイトルの方、セッションの概要の方にですね、分類とかレコメンドとかって書いてしまったんですけれども、ちょっとですね、先ほど説明したオートパイロットの威力をですね、存分にお伝えしたかったために、ちょっと予測の問題にいたしました。この辺ご了承いただければと思います。問題としては、レンタル自転車の需要予測なんですけれども、非別のレンタル自転車の貸し出し台数実績データを使って、学習を行うというところです。メタデータとして平日、休日であるとか、あとは気候ですね。天気がどうであるか、気温がどうだ、湿度がどうだ、風速がどうだといったデータを持っています。ということなので、最終的に出来上がるモデルとしてはですね、こういったメタデータを入力、学習済みモデルに入力してあげると、その日の貸し出し台数の予測値が出てくるっていうモデルを作ります。で、モデル学習の流れなんですけれども、普通にと言いますか、オートパイロットを使わずに政治メーカーで学習をしようと思うと、学習データを配置して、ノートブック立ち上げまして、それ上でデータ前処理したり、学習アルゴリズムを選択してパラメータを与えてあげて、あとは入出力指定して学習を実行する。その後評価、可視化するっていうところをずらっとやっていくことになるんですけれども、今回みたいなですね、入出力の形がはっきりした分類、もしくは予測ですね、オートパイロットが使える問題に関しては、これだけで済みます。ある程度整形された学習データを配置して、エクスペリメンツからモデルを作成して、あとは、S3 を軸とした入出力を指定してあげて、オートパイロットで実行ってやってあげると、あとは勝手にやってくれます。非常にすごい機能になっています。今回はこちらですね。ということで、少々画面をお見せしながら進めていきたいと思うんですが、まずですね、エクスペリメントから、学習を作ることになるんですけれども、本当に入力する項目ってすごく少ないんですね。ここで言うと、実験の名前、ここは1位な名前にならなければいけないので、今すごく単純な名前つけてしまってるんですけども、本当は、連番であるとか日付であるとか、何かしらサフィックス的なものをつけてあげた方が、
後で管理しやすくなるかなと思います。で、その後にですね、インプットとなるデータが置いてある S3 のパスを選択してあげます。で、この時注意なんですけれども、S3 のバケットが、リージョンが今実行している政治メーカーと同じリージョンじゃないと、クロスリージョンのリクエストを許可しないので、これは、リージョンを同一にしてあげてください。で今実行している環境はですね、これが、今ちょっと見れませんけれども、リージョンオハイオで作っているので、S3 のバケットもオハイオで作って、そこにデータを置いてあげているという状態になっています。実際に画面をお見せした方が早そうですね。このクリエイトって押して、エクスペリメントネームを入れて、バケットを選択してっていう流れを今やってます。インプットの設定が終わったら次に、予測の対象ですね。今回は予測、自転車の貸し出し台数を予測するので、データの列で言うと CNT、カウントの列を予測の対象とします。で、書き間違えてますね。失礼しました。これアウトプットの設定です。結果のアウトプットをする S3 バケットの設定をします。ここでも、同様にクロスリージョン対応してないので、同一のリージョンでお願いしますと。でその後にですね、対象の問題タイプを選択するところがあるんですけれども、今回、予測なので、レグレッションを選んで実行すればいいんですけれども、ここはあえてですね、オートとしまして、このオートパイロットでデータの状態、あとは予測のこの対象の設定から自動的に判別してもらいます。これで実行するだけです。入力するとこほとんどないですよね。で、実際に実行中の画面がこんな感じになるんですけれども、配置したデータを読み込んで、データを分析するアナライジングデータのフェーズが終わったところですね。で、ジョブプロファイルというタブの画面を今見てるんですけれども、わかりますかね。プロブレムタイプ、レグレッションとなっています。勝手にレグレッションの問題と判定されています。これすごいですね。一つオートパイロットの、実力が見えるところです。こんな感じで、実際に学習の実行が走ると、こんな感じで大量にですね、いろんなパターンで、学習を実行して、どれが一番良かったかみたいなのを、競わせるじゃないですけど、大量に作って一番いいやつを選ぶみたいな形で、モデルをトレーニング、チューニングしていくわけですね。で、分散トレーニングされているので、今、これだけ全部分散で走っていて、このコンプリーティッドの部分は終わっていて、他のところはまだ実行中みたいな形のステータスになっています。で、この学習途中でも、学習終了した後でもいいんですけれども、先ほどの一個一個の学習ジョブを開くとですね、詳細を確認することができます。こんな感じで、メトリックですね、精度の指標がどうなっているであるとか、あとはパラメーターですね。実際に設定されたハイパーパラメーターであるとか、あとはインスタンスサイズ、ストレージサイズなんかもここで確認できます。これもすごいですね。実際に何も指定してないんですけれども、インスタンスのサイズ、適切なサイズを勝手に決めてくれて、ストレージのサイズまで決めてくれるというところです。で、さらに言うと、こんな細かいハイパーパラメータをですね、良きに計らって設定したこの組み合わせをたくさん作って、たくさん学習してくれているわけです。ここまでで学習が終わりまして、すべてがコンプリートになった状態で、じゃあ、この作成されたモデルをデプロイしましょうと。実際に学習した時の内容はこんな感じで見ることができまして、すべてコンプリートになっていますね。で、右側、オブジェクティブ、評価指標、精度指標の値が各学習ジョブについて出てるんですけども、これで並び替えてあげるとですね、小さい方がいいので、照準ですね、にすると、こんな感じでベストっていう星がついた実行ジョブが出てきます。要はこれが、評価指標としては一番良かったモデルになります。なので、じゃあこれをデプロイしてあげましょうというところで、どうするかというと、右クリックして、デプロイモデルってやるだけです。めちゃくちゃ簡単です。これだけでエンドポイントを作成して、作成されたエンドポイントを、API なので叩くだけで結果を得ることができるという、すごい簡単な操作で機械学習モデル作れた上にデプロイまでできてしまうという、すごい機能になっています。エンドポイントの名前をつけてあげて、
あとはそのエンドポイントで実行するときのインスタンスのサイズとインスタンスの数ですね。これを指定してあげるだけで、はい、デプロイが実行されます。実際にエンドポイントが作成されるまでに少し時間がかかるので、今、作成実行したのがこれですね。クリエイティングになっています。ちょっと事前に作ったやつがここにあるんですけども、エンドポイントこんな感じで作られています。はい、あとはですね、これもやってしまいましたね。もうこれだけ入力して実行するだけでエンドポイントが作られます。そして作ったエンドポイントに対して、あとはもう呼び出して結果を得るだけです。ここでは、同じくスタジオの上のノートブックスからエンドポイントを叩いて予測台数を得ています。実際にやってみます。エンドポイントの名前としてはこれですね、テストエンドポイント。2020年6月26日。エンドポイントを叩くノートブックを開いて、パラメータをセットしてあげて実行するだけですね。でやるとこんな感じで結果が返ってきます。もう本当に簡単に利用することができます。で、ちょっと雑に書いてしまったので、足りない部分もあるかと思うんですけれども、想定されるアーキテクチャ、この作成したエンドポイントを実際に使うなら、じゃあどうするだろうというところで、イメージしやすいように図を書いてみたんですけれども、こんな感じでですね、元となるデータ、ローカルコンピューターにある CSV でもいいでしょうし、Redshift RDS からクエリした結果を S3 に入れるでもいいでしょう。まずは元データを作ってあげます。S3 上にあるデータをアテナで接続してクエリして作るなどでもいいかと思います。で作られたデータを政治メーカーにかけて学習した上でエンドポイントを発行、デプロイします。でエンドポイントを発行してしまえば、あとは、ここではラムダって書いてますけれども、何でもいいです。基本的には API アクセスして、結果を得て、それを返してあげればすぐ利用することができます。あと途中説明したモデルモニターですね。このデプロイしたモデルに対してモデルモニターを仕掛けておけば、何か、コンセプトドリフトの要因、検知した場合に、アラートをシステム管理者、このシステムを扱っている人に上げてあげることもできます。こんな感じでですね、非常に簡単にシステム化することができるようになっています。最後にまとめです。Amazon 政治メーカーは、機械学習のためのフルマネージドサービスですというところで、なんですけれども、政治メーカーという名前、一括りだとちょっとイメージ湧かなかったところもあるかと思うんですけれども、最近出たこの政治メーカースタジオを軸としてですね、いろんな各種、開発、運用、保守のサービスを絡めることによって、非常に簡単に機械学習のシステム、構築することができます。で、例として示しましたように、予測の例ですが、簡単にモデル学習してデプロイしてコンテンツに適用することが可能ということを、ここまででご解説させていただきました。はい。こういったすごく便利な Amazon 政治メーカースタジオを使って、ハッピーな ML ライフを過ごしていただければなと思います。それではここで、貞松さんのセッションに対する、Q&A コーナーから、ご質問に答えていただきたいと思います。まず最初の質問なんですが、オートパイロットは事前にかかるコストを予測することはできますか？ですね、オートパイロットによって、作成される学習がですね、実行者にはちょっと予測のつかないものになっていまして、ある程度そのオートパイロット自体を使ったことがあれば、規模感を見積もることもできるかもしれないんですけども、基本的にそのバッチリ予測することはできないと思います。トレーニングの際の評価指標は自分で選べるのでしょうか？R2 や MAE、RMSE など。はい、トレーニングの際の評価指標を、選ぶことができます。ただ、オート ML に関しては、そのもう規定でこの評価指標を最適化するようにというのが決まっているので、そういったその評価指標を自分で選びたい場合は、オート ML でない学習ですね。自分でそのノートブックから、学習を構成して実行するような形になります。今後は従来の政治メーカーインスタンスではなく、スタジオを使うのが推奨になっていくのでしょうか？もしくは使い分けがありますか？スタジオでほぼほぼ全ての機能を使うことができるんですけれども、ゆくゆくはアップデートでこう全てカバーされるんじゃないかと期待しているんですが、実はちょっと細かいところで、まだ普通のそのマネージメントコンソール
ですね、政治メーカーのコンソールからじゃないとできない操作があるので、そのあたりはちょっと使い分ける必要があるかなと思うんですが、ゆくゆくはすべてスタジオに寄せていくんじゃないかなと思っております。貞松さんのセッションは、こちらで以上となります。貞松さん、改めて、ありがとうございます。お疲れ様でした。ありがとうございました。